どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。さあ、このガズレレ YouTube チャンネルはどんな方でもあっという間にこのちっちゃいウクレレで皆さんの大好きな曲弾いて歌う弾き語りがすぐできるようになりますよということで、日々簡単レッスン動画を公開しております。今日もモリモリレッスン始めていきましょう。さあ、今日取り上げる曲はもうパワフルソング、こちらです。ドン、ユニコーンの Maybe Blue。 これはですね、ユニコーンのもうデビューアルバムに入っている、曲なんですけれども、1987年のリリースということなんですが、まあものすごいこうビートロック、ビートパンクというか、もう疾走感満載なんです。今の奥田民生さんのイメージとはもう全然違う、なんかね、すごいこう、クリスタルなイメージみたいなね、鋭い感じなんですけど、またそれがいいんです。切ないメロディーが印象的なこの曲、ウクレレで、もうモリモリ弾いちゃいましょう。いつものように2バージョンでやっていくんですけど、本日はですね、Gラボのガズモデルウクレレとシンプル簡単バージョンでは、こっちの初めてウクレレをですね、使ってレッスンスタートしていこうと思います。こっちのね、初めてウクレレはAmazon でですね、皆さん即ゲットできるようになってますんで、 Amazon でちょっと初めてウクレレでちょっとチェックして調べてみてください。いいですよ。はい、そしてですね、ガズさんの新しい本、楽譜の本ではないんですけど、はい、ご機嫌ガズレレデイズ、主婦の友社から出版されました。ガズのね、めちゃくちゃいいこと言ってるエッセイ本、めちゃくちゃ言葉ですよ、もちろん写真もたっぷりあります。ご機嫌で音楽できる、ご機嫌でデイズですから、毎日送れるような、もうめちゃくちゃいい言葉詰まってる本です。ぜひチェックしてください。概要欄に詳細貼っておきます。さあ、そういうわけで2バージョンでやっていきます。まず最初は初心者さん向け超シンプル簡単バージョン、ゆっくりめでやりますけど、こうそうは言っても結構ね、やっぱりこの曲ってこう前に進む疾走感みたいなのが大事になると思いますね。ちょっとこう攻めた感じでやっていこうと思います。後半はかっこいいバージョンなんですけど、これかっこいいバージョンがですね、なかなかどうしてすごいリズムでございまして、ちょっとガズさんもですね、ちょっとこう腕まくりをしながらやるみたいな、そういうタイプの曲でございました。まあでもしなやかに奏でるとか、なかなかこう疾走感満載で最高気分になります。2バージョン最後までぜひともご覧になってください。さあ、それとまずはですね、皆さん音楽を始めましょう。今のところでちょっとお勉強するだけで、これからの人生、自分の大好きな曲聴くだけじゃなくてプレイすることができる、これ人生の大転換が起こりますからですね、ぜひ皆さんガズレレで音楽始めてください。さあ、レッスン入っていきましょう。ユニコーンの Maybe Blue、 まずは初心者さん向けシンプル簡単バージョン、ゆっくりとやってみる。1 2 1 2。デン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 。泣き出しそうな窓際のブー、やりきれないね、そっと揺れてる心包んで、 Maybe Blue、 冷たい部屋で構わない、そばにいて。
コーンの Maybe Blue ガズレレ流簡単バージョンやってみました。この印象的なサビ Maybe Blue 冷たいね、これはもうハマりますよ。頭の中ぐるぐる流れちゃうメロディー間違いなしです。なんかね、あの今の奥田民生さんのイメージとは違う、そこがまたちょっと神秘的な感じがして、今聞くとまたすごいあの世界観がありますね、楽しんでいただければというふうに思います。聞いていただいて分かったと思うんですけど、ガズレレ流オリジナルショートカットアレンジバージョンで送らせていただきました。今のやつはイントロやって1番やって1番のサビをやって、でちょっとオリジナルの短めの感想を挟んで、最後もラストのサビを畳みかけていった1番2番のサビを続けてやったというアレンジになっております。ひとまずね、まずこのガズレレバージョンで練習してもらって慣れてきたら、あとはねこう繰り返しのバースばっかりなんで、オリジナルの楽譜を皆さん自分で作ってください。1番のコードを書いて2番の歌詞を書き加えてフルコーラスの楽譜を作って練習していたら、フルコーラスでできると思うんですけど、まずは今も言ったようにガズレレ、アレンジのねこのバージョンだけでも全て網羅されてますから、取り組んでみてください。ガズレレの動画には歌詞とコードが出てますから、それを見ながらウクレレで練習スタートしてもらって、1個目のゴール設定としては今やったガズさんのシンプル簡単バージョンの動画に合わせてできたら素晴らしいと思います。コードはね簡単なんですよ。なんですけどやっぱ歌のまあこのメロディーというか拍タイミング、この辺もね聞きどころかなと思います。しっかりちょっとね聞き込んでガズさんに合わせて練習してください。で1個目のゴール設定ガズさんと一緒にできるようになったよという方おめでとうございます。次のステップどんどん行きましょう。次のステップっていうのは一体何かというと、今度はガズレレ YouTube を一切見ずに皆さん一人だけで歌ってリズムを生み出して音楽を生み出す、これをやっていただきたいなというふうに思うんですけど、最初から歌詞とコード全部丸暗記するのやっぱり大変でしょうからね、まず最初は楽譜練習がいいと思います。楽譜を見ながら何回も何回も練習しているうちにいずれ覚えちゃってですね、夕日に向かって夜空に向かってこう歌っていく、こういうのが素敵だなというふうに思うんですけど、とは言ったって楽譜ってどこにあるんですかという声が聞こえてきそうですけど、安心してください。今のねガズの演奏はですね、はい、これこのガズのノートを見ながら取り組んでいきました。もう41冊目になっております。41って書いてあります。はい、ここに書いたガズが手書きで書いたこの楽譜、これをね見ながら今演奏していったんですね。これもうちょっとしたらこんな風に画面に大きく映してみんなにもこんな風に書いてみたらいいよってシェアしようと思うんですけど、今大変便利なサービス、ガズクラブっていうのが始まってます。このガズクラブっていうのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、日々ガズが取り上げている、ガズレレッスン動画で使った、あの、手書きのね、楽譜をですね、デジタルデータでですね、皆様にお手元に、毎月5曲、しかもお選びいただきます。もう今までガズがね、手書きで書いた楽譜はもう1000曲以上軽くありますからね、その中から5曲選べて、しかもそれを管理するね、アプリがあるんですよ。ガズクラブのメンバーだけが使えるアプリをダウンロードして、そこでね、ご活用していただけたりする画期的なサービスです。でね、このね、ガズクラブは楽のダウンロード以外にもね、いろいろやってます。毎月2回、ガズクラブメンバーだけが参加できる大セッション大会ガズオンが行われていたり、皆さんの演奏を発表できる場所がね、あちこちにあったりとですね、かなり面白いクラブ活動になってます。ぜひご注目ください。そしてこのガズクラブとはちょっと違うんですけど、ガズレレ大学っていうのもやってます。こっちは YouTube のメンバーシッププログラムというのをやってまして、YouTube のライブ配信による生配信を毎週2回行われております。こっちは大学なんで、16ビートの茶とかカッティングとかできるぐらいの方が入ってきていただけるとめちゃくちゃ濃厚でどんどんレベルアップできるすごいプログラムになってますからね。毎月課題曲を決めて、もう生でもうチャットでやり取りしながらね、どんどん深めていくすごい面白い体験になると思います。あと毎朝7時半からガズラジというラジオ配信やってます。スタンド FM という誰でも無料で聴けるラジオアプリで、7時半からやってますけどいつでも聴けますよ。はい、めちゃくちゃいいこと喋ってます。何かヒントがたくさんあると思うんでぜひ聞いていただきたいと思います。今言ったこちら辺のことですね、概要欄にまとめて貼ってあるんで興味ある方ぜひ入ってきてください。それでは楽譜を見ていきましょう。 Maybe Blue Unicorn 名曲でございます。ちょっとここに書いてあるんですけど、かっこいい版はリズムの取り方注意って書いてあるんですけど、これねまずちょっとこれは簡単バージョンとして見せておくんですけど、後でねリズムのちょっと捉え方、かっこいいバージョンではねちょっとそこがキーポイントになります。後で解説していきますけど、ひとまず見ていきましょう。イントロ1,2,3,4,1,2,3こんな感じで進んでいきます。でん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 でこんな感じですね。でここですね。はい、歌が始まってくるわけですけれども、涙隠す長い髪をってねこんな感じでいきます。でここチャが半分とか書いて、これかっこいいバージョンだらリズムがねちょっといろいろ変化があるんで一応こう書いているんですけど、ひとまずこんな感じですね。今日はねコードはね簡単バージョンもかっこいいバージョンも同じなんですけど、決めがですね結構入ってくる。
ここもそうだし、ここもそうだし、あとはね、こういうところ。これは後で解説していきますからね。上の段は簡単バージョン。下の段で書いてあるのはこれかっこいいバージョン。ここもそうか。そんな感じには、なってます。じゃあこんな風に写しとくので、まず A1、A2、イントロから A1、A2、こんな風に写しとくので、一時停止で皆さん書いていってください。でですね、今紹介させてもらったガズクラブで、このガズの手書きノートのデジタルデータを皆さんお手元にダウンロードしてご活用いただくのもすごい今日もいいことになっております。ガズのノートの特徴はね、この言葉の上にこう点がついている。これがポイントで、涙隠す長い髪を震えるね、この点でこのコードが変わる。これがかなり参考になります。あと歌詞カードには出てこないこれ伸ばすところとかがね、かなりこの分かりやすいということで、代表版なガズの手書きノートなんでございます。はい。ガズクラブに入っていただいて、これをご活用していただくのもおすすめですが、お時間ある方はこうやって写しとくので、一時停止で書いていってください。はい。いいかな？よし。じゃあ、こっから B からサビ1。この B メロがね、すごい切ないですよね。泣き出しそうな窓際のブー。ここがいい感じです。透明感が溢れております。はい。ここね、かっこいいバージョンでは、こう、下のコードを弾いていきますよと。で、ここサビですね。はい。サビではここリズムから、これ簡単バージョンではここ伸ばしたんですけど、ちょっとこれはちょっと動画で確認してみてください。はい。で、ここでオリジナルの感想 Am、E7 なんですけど、ここちょっと見てください。1、2って書いてある。これね、サビ、イントロからずーっと1番、2番やってきて、B メロやって、で、サビ行ったら、1回目はここです。F やって G7 やって Am やって E7。これ、Am と E7 はガズレレオリジナルの感想になりますね。で、もう1回 B メロに行くんですね。これ B メロ。で、B メロっていうのはここですね。泣き出しそうなね。で、やって、もう1回サビ2回目があるじゃないですか。で、2回目のサビはここまで来たら、今度こっちになります。抱きしめてって書いて、あって、そして今度、この最後の、ラストのサビの2に飛ぶんですね。ここがちょっとポイントです。1回目、2回目で分かれてます。1回目が終わったら B メロに行くよと。B メロ行ってから、もう1回に2回目戻ってきたら、ここに行って、F と G7 やってから、はい、ラストのサビ。2回目のサビ。こんな感じになってます。で、ここに茶が半分ってここ書いてあるんですけど、これもね、後のかっこいいバージョンでここちょっとリズム変えたいんで。はい、こんな感じでございます。はい、そしてコードを見ていきましょう。今日はね、コード7個です。ちょっとここ小さいですけど。はい。C と Am と F と Dm と G7 と E7 と Em7。これね、今映ってるのはもう超絶入門コード7個なんでご安心ください。今映ってるのはこのガズレレ必須コードのメンバーでございます。このガズレレ必須コードっていうのは一体何かというと、初心者の方に覚えてほしい入門コード10個のグループです。10個も覚えなきゃいけねえのと思うかもしれないです。けど一個ずつ見たらもうめちゃめちゃ簡単なんだけど、いっぺんにドーンと10個覚えようと思うと頭の中ごちゃごちゃにね、もう混乱しちゃうんで、そこで私が皆さんの頭の中にすごいこうスイスイ覚えられるめちゃめちゃいい動画撮ってます。概要欄に、その動画のね URL 貼っとくんで、ぜひそこでお勉強してみてください。はい、そしたらここからかっこいいバージョンの解説に入っていこうと思います。かっこいいバージョンはですね、ちょっとリズムがですね、かなりですね、ちょっとこう本当腕まくりをするそんなようなスタイルです。どういう意味かというと、リズムがね早いんですよ。これビートロックとかビートパンク、やっぱりこれ80年代のね、中盤から後半にかけてこういうリズムがねすごくこうブームというか、バンドでねこういうリズムが多く登場するんですけど、これがなかなかねちょっとやってみるとこういうリズムなんです。 A マイナーで1、2、3、4、早いんですね。これがビートロック、ビートパンクのリズムなんです。これが印象的。で、これは、ただの8ビートなんですけど、早いんで、ちょっとね、頭が追いつかなくなるっていうかね、なかなかね、そういう腕まくり系なんですけど、まあ、いつものように、こう、力をね、抜かないとね、この速さはちょっとね、厳しいですよということで、これから解説していこうと思うんですけど、ひとまずちょっとリズムの解説からいきましょう。今も言ったんですけど、今日出てくるリズムはこちら。8ビートの茶。これがまあ、主に主体なんですけど、今日はこれだけじゃなくてですね、8ビートの茶が半分。それにアルペジオとカッティングということで、結構ね今日はすごいんですよ。そしてこの8ビートのチャと8ビートのチャが半分なんですけど、ここにこのにこれに関してはちょっと特殊で、今日に限ってはワンブロックちょっと倍で取るというところなんですね。ちょっとこれから解説していきますんで、まずひとまずはこの弾き方、この解説概要欄に貼ってあるウクレレでできるリズムのいろいろというところにそれぞれの濃厚解説レッスン動画がアップロードされてますんで、まずちょっと見てもらいたいんですけど、ひとまずちょっと基本的なところで8ビートのチャやってみます。 A マイナーでダンチャタンタチャカ1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4、
これが8ビートのチャットリズムで、ガズレレでは最も多く登場するであろう、なんかね、ノリノリの、まあ、ロックっぽいリズム、ね、疾走感満載なんですけど、今日はね、この8ビートのチャが半分っていうのも使います。そうするとこうなります。ダンダダンダチャカ、ダンダダンダチャカです。わかります？最初は8ビートのチャ、ダンチャカ、チャカ、ダン、半分にします。ダンダダンダチャカ、ダンダダン。読んで字のごとくただ半分になったというだけなんですけど、これがですね、今日なかなかやられますからですね、まずこれをまず認識しておいてください。で、まあちょっと順番通りに行くとですね、イントロ FG7FG7、これ最初のバースなんですけど、今日何がこのリズムの捉え方が変わるかというと、この8ビートのチャと8ビートのチャが半分の時に倍で取ることになります。ちょっとやってみましょう。 1,2,3,4 ダンダダン2,3,4,1,2,3,4,1,2,3,4 です。意味わかります？普通だったらこのコード表出てたらダンダダンで、ここで G7、はい、F いってから G7、 こんな感じでリズムって変わるんですけど、この曲に至ってはちょっと特殊で、ワンブロック8回弾くっていうか、8ビート2つ分で弾こうということです。ちょっとやってみますよ。 1,2,3,4 ダンダダンダダン 2,3,3,4,1,2,3 だからかなり早いです。はい、これが今日のリズムのちょっと特徴でございます。で、簡単バージョンではここデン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 ってね、今やったシンプル簡単バージョンでこれ4つ弾きだったんですけど、こういうところでちょっと今日ね特殊な感じが出てます。でですね、ちょっとイントロからじゃあ解説しますね。 1,2 デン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 ね、早いでしょ。やってみたら結構早いです。Dマイナー。ここでダーダーチケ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 タカタカ。はい、決めです。Eマイナーセブンでダーダーってやったらカッティングでタダッタスタスケタカタカ。もうここはアドリブでいいです。ダーダータンタタタンタタカタカ。こういうニュアンスでできるといいかなと思うんですけど、これ手首めちゃくちゃ柔らかく使って、しなやかに弾かないと、もう肩こりとかもすごいことになりますから、しなやかに柔らかく、なかなかこの速さ、皆さんちょっとね、異次元のレベルかもしれない。これがビートロックでございます。80年代のね、リズムっていうのはこうやって生まれてるんですね。で、最後の Em7 とダーダーチャカッタスタスタスタ、はい、ちょっとここは頑張ってカッティング、カッティングっていうのはここ触れてるだけですと、どこでもいいの、こんな感じ、本当左はこう触れていて、右でこうリズムを生み出す、こういう感じですね。で、こっからはポイント。 A メロ1番2番、なんと8ビートがチャが半分でこのリズムを弾くんですよ。これがね、もうなかなか凄まじく脳トレでした。ガズさんもこれかなりね、昨日ちょっと練習しました。ちょっとやってみましょう。歌から涙から 1,2,3 涙隠す長い髪を震えと指でかき上げて、わかります？波ダンダンダチャカダンダダンダチャカダンダダンダチャカダンダ、8ビートのチャが半分が1ブロック2個入ってるってことですね。涙隠す長い髪をダンダダンダチャ、はい、だから1ブロックコード1個なんだけど、やっぱすごく早いんですよね。これがこの曲のちょっと注意ポイントで、で、これね、8ビートのチャが半分で今の速さでやって、歌いながらやっていると、もうね、自分がどこにいるのか、チャが一体どこにあるとか迷子になりますから、ちょっとゆっくりめで練習してみましょう。 1,2,3 涙隠す長い髪を震える指でかき上げて、無理に見せる笑顔少し前よりやつれてる、なかなか来てます。これすっごい脳トレですから、皆さんこういうねリズムトレーニングをするとね、めちゃくちゃ脳みその奥の方がねじわーっときますから、これやってみてください。ダンダダンダチャカダンダダンダチャカダンダダンダチャカダンダダンダ、これで歌う、なかなかです。2番も同じです。声にならないつぶやきは唇の動きでわかる、すごいでしょ。肩に回した手の先で人よ限りでは、ここダーダーとキッキッキッ、さっきのイントロで出てきた Em7 の時と同じで Am でダーダータカスタスタスタタカタカ、
こんな感じですね。で、ここから B メロに行きます。で、B メロからはまた8ビートのチャンになりますからね。またワンブロック、ワンブロックだから8ビートのチャンが2回入ってくる。泣き出しそうな丸ビーワルブ。やり、次決め。ダンダダンダダン C、G7。ここはかっこいい。ダンダダンダダン C、G7。伸ばします。C、G7 ですね。もう一回やりきれないから。せーの。やりきれない。この心、この歌のメロディーがね、ちょっとここリズムがちょっとね、あの面白いリズムなんで、8ビートの2回やりづらいです。せーの。そーっと揺れてる心、つーつー。今のところね、ちょっと難しいんですよ。で、この後、心、つーつー。で、の後、キメが入ります。ここちょっと見てもらうと、E7、E7、FAm、E7 って書いてある。これどうやってやるかっていうと、このワンブロックだけやります。せーの、ダンタタンタチャン、うん、うん、うん。E7 から FAm、E7。ダンジャタンタチャン、ダンズ、ダンズ、ダンって感じでやりたいですね。ダンジャタンタチャン、FAm、E7。ダンジャタンタチャン、FAm、E7。はい、ここ決めですね。で、サビに入ってきます。そっと揺れてる心からいきましょう。せーの。そっと揺れてる心、包んで、ダンズ、ドンズ、ダン。こんな感じです。で、次、サビなんですけど、サビのこの1回目は、アルペジオです。アルペジオっていうのは、こういうやつですね。で、ここのアルペジオだけは、普通のこのワンブロックに、普通のアルペジオなんですよ。ここがちょっとややこしい。ちょっとやってみると、ここ、メイビーブルー、冷たい部屋で、いきますよ。せーの。メイビーブルー、冷たい部屋で、こんな感じなんです。なんで、ここは本当に普通のカウントなんですね。1234、1234ってこう。メイビーブルー、冷たい部屋で、で、この後から、また倍の8ビート。たまはな、ここだ、かなり落差がありますからね。ではちょっと、心包んでから行きましょう。心包んで、なんつかんつか、メイビーブ、冷たい部屋で、たまはない。すごい変化でした。で、この後、またサビの後半なんですけど、ここは、A メロで出てきた8ビートの下が半分のリズムにメイビーブルーとかが変わります。そうすると、メイビーブー崩れる。これかなりノートルです。だからここの B メロの最後からサビまでは結構畳みかけていきます。ちょっともう一回心包んでから、外揺れてる心包んで、なんでなんでメイビーブ冷たい部屋でドンタドンタ構わない。次はドンタドンタジャンプ崩れるぐらいドンタドンタ抱きしめ、こんな感じで、なんです。すごくないですかこれ。いや、ここなかなかだからリズムのトレーニングにめちゃくちゃなりますから。はい。で、続けていきます。その後、抱きし、抱きしめ。で、ここから感想で E7、ドンダタンダダ、ズタタタタタタタ。これはよく出てくる。最初にチャオヒといて、パパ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 、スタタタタタって書いてありますけど、ガズレレではよく出てくる次のバースに行こう、おかずってやつ。スタタタ、泣き出しそうなって、また B メロに入っていきます。で、B メロに入ってきたらずっと同じことを繰り返して、サビの1番をやって、今度は、サビの2番まで続けていくということですね。ちょっと切り返しのところやってみようかな、そしたら。じゃあ、サビから行きましょう。1回目の。あ、1回目っていうか、2回目に出てくるサビから。メイビーブ、冷たい部屋で、たまわない。次リズム変わります。メイビーブ、崩れるぐらい、抱きしめて、この最後。メイビーブ、今度またこの茶が後ろのやつ。ブンダブンダダン、つまらない。また同じです。メイビーブ、諦め。って感じで終わりますと。だからサビではリズムがね、ちょっと変わってくるんですね。だから、切り替わりが難しいです、リズムの。なんで、これはね、かなりリズムのいいトレーニングになると思うんですけど、やっぱり、基本的にこの、8ビートのチャがワンブロックにこう、2つ分入ってきて、この疾走感。ここでですね、この、皆さん、肘で弾いてる人はこれ最後まで弾ききれないですよ。これが疲れちゃって。だから手首で、この
この16ビートっぽいニュアンス。だからつまりは、ワンブロックに8ビートが2回ってことは、8×2 で16ビートの要素がかなりあるんですね。でもこう、ビートロックっていうのはそこを感じさせない。ドッタタスタタンとドッタタスタタンってこの速さでね、なんかこの表現する、こう、なんか、エネルギー、若者のエネルギーみたいな感じを、このリズムでちょっと表現しているという感じが、まああるわけですよ。で、ここで、ユニコーンのすごいところは、この、ただその速い一辺倒じゃなくて、リズムがどんどん落ちたり、アルペジオに変わったり、リズムのこの、アクセントが変わったりするところが、やっぱすごいなというような感じなんですけどですね。まあこの辺を楽しんでリズムの、リズムのうねりみたいなのも一緒にこう曲の中の表現として一個、持っておくとすごくいいかなと。いうふうに思うわけです。で、歌もですね、この切ないメロディー、泣き出しそうな窓際のブー、やりきれない。なんかこことか B メロとかキュンときますよね。で、なんかこのサビの歌詞の世界観、メイビーブルー冷たい部屋で構わないとか、なんかこのね、ちょっとこう透明感ありそうなね、なんかこうクリスタルな感じがちょっと思い浮かぶんですけど、まあ人それぞれそのイメージを持ってですね、やっぱこう歌詞の内容と自分のこう感情とこの演奏がこうガッとこう三位一体に合わせてる。これが弾き語りの醍醐味ですから、あの時代感とかも合わせて、思い出も一緒に合わせて演奏していきましょう。これ最初はちょっと難しいと思うんですけど、じわじわ行きましょう。じわじわ。いろんなリズムが出てきますからね。この組み合わせ。あとリズムキープがやっぱり、いろんなリズムが出てくるってことは、リズムキープが難しいってことになると思いますけれど、体でリズムをキープ。はい。思いっきり歌っていきましょう。それでは、やっていきましょう。ユニコーンのメイビーブルーガズレレルかっこいいバージョン、やってみる !1、2、1、2。バージョンやってみました。このリズムがね、なかなかやばい。これちょっとなんていうのかな、今までにないこのベクトルが違うこう難易度というかですね、面白さというか、まあそんなのがあると思いますね。この速い8ビートルちゃってなかなかじゃないですか。力入れちゃったらちょっともうちょっとしんどくなっちゃうね。力抜いて。だけど疾走感とか迫力っていうのは失わない。こんなようなのがちょっとポイントになるかなと思います。全開で歌っていきましょう。楽譜の本をですね、リッドミュージック社さんというところからね、もうたくさん出しております。ぜひ、こんな感じでずらーっとラインナップがありますんで、皆さんぜひお手に取っていただければと思います。Amazon とかでガズレレってやったらずらーっと出てきますし、書店さん、楽器店さんなどでも取り扱いがあって、もうベストセラーですから、今年20万部もう超える勢いでございます。あり
ありがとうございます。まあ、それだけで分かりやすくてね、もうご指示をいただいているということで、これ簡単バージョンの、楽譜なんで、かっこいいバージョンはどんどん自分で書き込んでいく。そして自分で世界で一冊の自分だけの本を作り上げていく。そんな感じの本となっております。よろしくお願いします。あとね、ガズレレジーラボではですね、アプリがあるんですよ。ガズレシピというアプリがあります。このアプリ、ぜひ、ダウンロードしておいてください。無料で見れる楽譜もありますけど、この楽譜の、ここの中で、楽譜もゲットできるんですね。で、ガズレシピのアプリの中で楽譜の管理ができたりとか、もうすごくいいんです。そのアプリの中でメトロノーム機能がついていたりとか、もうめちゃくちゃね、わかりやすいです。で、このね、ガズレシピの楽譜は、かっこいいバージョンと簡単バージョン、両方書いてあるっていうのが特徴で、さっきのリットミュージック社さんは簡単バージョンだけで、こっちは両方書いてあるということですね。なかなかいい楽譜になっています。あと、書籍、本当の本もこっちもありますから、ぜひこっちも、見てみてください。で、ガズレレのウクレレではですね、見てください。ここにほら、水引きが挟まっていたり、毛糸のストラップだったりとか、あとキャップだったり T シャツとか、可愛い色のバッジだとかキーホルダーとかね、もうめちゃめちゃいっぱいトートバッグとかウクレレのバッグとかいろいろあるんですよ。その辺のことこれ公式ホームページのこのね、バナーに行ってもらうといっぱい載ってますんで、ぜひいろんな可愛らしいグッズチェックしていただきたいというふうに思います。あとちょっと親戚のチャンネルでガズピアノっていうのをやってるんですよ。これもめちゃくちゃ面白いですよ。私ガズが発明した世界で一番簡単な弾き語りに特化した鍵盤楽器のプログラムです。弾き語りプログラム。私が発明してますから安心してガズレレでできる人だったら余裕です。誰でもできるピアノ弾けたり、ぜひガズピアノもチャレンジしてみてください。さあそんな感じであっちからこっちから音楽楽しんでいこう。音楽を聴くよりやる方が楽しい。ぜひガズレレ、ガズピアノをご活用していただいて、どんどん楽しい音楽人生を送っていってください。それでは皆さんごきげんよう。あ、ガズレレ公式ホームページ見たら大体のこと書いてあるんでチェックお願いします。さようなら、バイバイ。